今日はアスティスプマンテでいただきます。さあ、美味しくできたかな。グリーチャ、なかなか馴染みのない名前ですけど、もうローマの郷土料理ですね。いわゆるカーチョエペーペに非常に似ています。では行ってみたいと思います。本当はこれグランチャーレって豚の頬肉で作るみたいなんですけど、まあ、もちろんないんで自家製のパンチェッタで作りましたけどね。一旦こうこんがり焼けた後で普通はそのまま調理に走っちゃうんですけど、今日は一回こう引き上げたんですよね。そうするとそのカリカリがちゃんと残ってて、食感がかなりいいです。いや、これ何杯でもいけちゃいそうよ。めちゃめちゃうまい。いや、ごちそうさまでした。美味しかったよ。カーチョエペーペっていうのはチーズと胡椒だけなんですよ。だけどグリーチャっていうのはそこにグアンチャーレっていうお肉が入ることで、まあ、ちょっとこうボリューミーなカーチョエペーペみたいな感じになるのね。で、僕前それ知らなくって、ニンニクと、パンチェッタを炒めた後に同じように作ったんですよ、今日の料理をね。それがまあカーチョエペーペっぽくていいなと思ってたら、実はそれ全く別の料理だということで、まあ、それがグリーチャということだそうです。ただグリーチャはニンニクは入れません。なので、まあ、ちょっとこうあっさり系な、まあ、上品な感じのですね。カルボナーラも似てるんだけど、カルボナーラの場合はやっぱりニンニクも卵もパンチェッタも入れちゃうんで、かなりこうヘビーでこってりした感じになるんですよね。それの卵を抜いてニンニクの匂いをちょっと消した感じ、ちょっとお上品な感じのパスタ、それがグリーチャ。概要欄の方に使ってるパスタだとか貼ってありますので参考にしてみてください。今日も最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお目にかかれたら嬉しいです。それではまた。チャオチャオ、チベディアモチャオ。